実現したら白鳥を見ながらキャンプっていう奇跡がないですね。結構ミラクルですよね。テントサウナからのガラージ。すっげえな。すっげえな。あ、消えちゃった。消えちゃった。さあじゃあテントサウナ行きますかね。おお寒い。どこかな。どっちかな。どっから入るのかな。YouTube 全然映んねえ。全然映んねオッケー。おお。おお、すっげえ。すげえ。はい。はい、ありがとうございました。いやーすごいね。メリーゴーランド。ありがとうございました。じゃあ消すよはーい。ではでは本番ですね。お疲れ様です。お疲れ様です。なかなか開かない。梅酒。梅酒ロック。激撃じゃないですか。本田さんそれ。ホットが好きなんですけど。どうもどうも。あ、お疲れ様です。どんどんやお、る。お、すごい。お、カレーじゃない。カレーとアボカド。おお。焼きチーズじゃないですか。しかも。おしゃれ。なんという。すごいいいんですよ。おしゃれ。あのオーブンだ。あのオーブンだ。すごい薄くスライスしないと硬くて食べられないらしくて。だからなんか。全然わかんないけど。こんな話俺らここから5時間する。いやマジ本当勘弁してくれ。ね、当初の予定サウナしかなかったの。盛りだくさんになったんで。どうしたらいいの？あ、いいよ。そこまでしない。じゃあ音楽を流そう。ピザっすか。ピザです。ピザっすか。このピザさんを。やべえな。シンデレラフィットや。マキストいい。いや、マキスト。マキでもマキストいいなって言っても、あなた耐えうるもの一つもないで。非対応でしょ今マキストの。いや、俺マキスト、まあ自分で作ったけどさ。やっぱ概念が一個違う。やっぱ先に行ってる。そう。
一個作ってるんだけどね。温度計あんのここに。今日何度今？こんだけあそうです100、ちょっと110ぐらい。低いねちょっと110。火を低めようかな何どうしたの？もう楽しいよ。どうしたの？開けただけで楽しいよ。これはもうこの辺スパッと。スパット入れてください開けただけで楽しいよこれ。いいね。いいね。あーあったかい。ずっとここでじりじり火見ながら酒飲んでるはずでこうずっとベーゼック効果っていうらしいですよベーゼック効果。ゼーベックあゼーベック効果あゼーベック効果これについて私の高校の同級生研究したそんなことで回るんだと思って最初びっくりしたの。やば。やべえくっついたすごい。めっちゃうまそう。出ますかじゃピザできました。マイナスマイナス1度ぐらいだったかなって言ってたけども、これから焚き火を起こしてハンモックで寝たいなと思いますよ。
た。少なかった。出た。やばい。白子入ってんだけど。しかもスケソウじゃなくてちゃんとマダラですよ。まだらなんすか。白子ポン酢で食える鮮度の白子だからもう食えるよね。確かに。絶対食えるわ。